地域情報配信チャンネル取材班所属無人機担当市の前あゆみです。今回は琵琶湖汽船クルーズの一つ期間限定のぐるっと琵琶湖島巡りで琵琶湖の島々を見たり訪れて一日楽しみたいと思います。竹島を出港して最後の訪問地竹生島へ向かいます。